それはもう永遠に失われない、うん、だからその行くか戻るかみたいな駆け引きも、そうですね、うん、まさにそういったところも醍醐味だと思います。ムービーも入って人ですか。あれ、あ、長領、だから武将がこういう風に、そうですね、あのこちら黄巾 の、 あの大将の一人ですね、将軍の一人長領。これ今ガードしても HP 減ったって感じですか。あ、HP はあれですか、まずそもそも真ん中の緑の、そうです、緑のゲージが HP で、その下のゲージがあの規制ゲージと呼ばれるもので、はい、これがあの敵に押されているとあのオレンジに今なってます。ああ本当だ、はい、なのでガードしていても、あのオレンジの方に触れて、でその振り切れてしまうとこのようにあの操作できなくなる形になるんですが、今家系で一気にこう逆転、あ、家系で戻すことができるんだ、はい、で、あの先ほど説明した戦術などを使用する時もこの規制ゲージを消費するので、はい、使い、そちら有利なんですけど、使いすぎてしまうと不利になってしまう。これは何ですか、これは何ですか。これはあの神獣です。神獣、はい、あの神のスザクみたいなものが、そうですね、まさにスザクで、このスザクを呼び出すことで今あの一瞬こう逆転というか、はい、あ、もう劣勢を覆すために使ったり、そうですね、はい、ピンチだった時とかに使う、あの有意義に使うことができる。家計のタイミング相当シビアなんじゃないですかこれは。そうですね、あのこちらは、まあ、ある程度ボスの動きだったり、あのそういったものをこうしっかり把握して覚えないと、はい、まあ、まあ、でも山際もマスターしているのでまあそうですよね、はい、スムーズにやってますけど、これを初見の人ができるとは思いませんが、そうですね、ただまあ慣れてくるとこうやってあのいろんな攻撃を一気に、はい、めちゃめちゃすげえめちゃめちゃかわしてるな。で家計をああやって決めると、はい、あの規制ゲージを大きく削ることができるので、ああいったそのダウン状態になって絶脈と呼ばれるこうフィニッシュブローのような技を出すことができます。あ、いや本当に鮮やかなプレーが続いています。そうですね、自分でもびっくりです、そう調子がいいみたいな、プレーしながら今日調子がいいだ、ちょっとなんか泳がしてますよね、すごい、いやでも見応えのある試合になってます。私有版、今 TGS 会場で出してる私有版とこのボス異なっていて、はい、あ、そうなんですか。せっかくなのでちょっと違うボスを見せたいなと思いまして、と言われていてやられそうになっていますが、喋、はい、ってるとこんな感じですよ、うん、あ、でも回復薬なくなりましたね、これでゼロですね、今左下のやつ、面白くなってきました、真面目にヤバくなった。いやもうここまで来たらちょっと倒してほしいです見たいです、やっぱ急に大丈夫ですかもうちょっとですね、ちょっとどっちも、あ、うわうまい、ただ結構やっぱ、あーこれはあーいっぱいどっちや